お疲れ様です。いやー、今日は朝から動いてんですよね。で、朝から動いてて、トライアルに今戻ってきましたね。9時26分。で、今日あれですよね。夕方にまたちょっと西の方に行かないとダメなんですよね。3時半ぐらいには向こうに着いとかないとダメなので、今日結構忙しいですね。中途半端にこう予定が入ってて、それであと、そのっていうか、ちょっと身内で温泉行くんですよね。それでキャンピングカーで行くことになったので、そのキャンピングカーのメンテナンスも、ちょっと今日やらないとなと思ってるんですよね。まあ荷物とかそういうのはいいんですけど、もうずっと放置してますから、バッテリーが劣化してて、で、エンジンがかからない時あるんですよ。で、それがあるんで、ちょこちょこ行ってかけないとダメなんですよね。もう今、1週間ぐらいかな、7日ぐらい放置してるんで、だからそろそろまずいなっていう感じなんですよね。ちょっと気をつけないと。だから今日ちょっとキャンピングカー行っていろいろやってこようかなっていうふうに思ってますね。いやー、ちょっとコーヒー飲みます。2日間放置のドトール、車の中に放置ですよこれ。昨日はオレンジジュース、放置のオレンジジュースは飲めなくて捨てたんですけど、このコーヒーはですね、本当はダメなんですけど、なんかもったいないから飲んじゃうんですよね。二日目ぐらいだったら飲んじゃうんですよ。落ち着きますよね。で、今日はですね、あれちょっと変わったデータっていうか、まあ日本初めてのデータなんですけれども、めちゃめちゃ興味深いデータがあったんですよね。まあちょっと、まあそれはあるだろうなっていうふうに思う方がほとんどだと思うんですけれども、学歴によって寿命の差っていうのが出てるんですよ。で、今回は中卒、小学校や中学校、まあ中卒か、中卒の方と、まあ大卒の方、ここを比較してるんですけれども、ほとんどの死因別見たときにですね、だからほとんどで差がついてるんですね。当然というか、大卒者の方が長生きしてるんですよ。で、これ所得とか、まあ教育とかそういうのが関係してきてると思うんですけれども、まあ特に所得とか関係してんですかね。で、これちょっと内容をちょっと見てみたんですよ。そしたらですね、ちょっと待ってください。まず個人の学歴と死亡率との関係っていう、この推計は国内初って書いてますね。それで、まあ欧米ではやってるみたいですよ。実際。で、差が出てるみたいです。で、国内では、そのやってなかったっていうことで、個人の所得や学歴によって健康状況に違いが出ることを健康格差と呼ぶって書いてるんですよね。まあ、健康格差っていうことはわかりますよね。で、欧米などでは政府統計を使って格差の状況を調べ、解消のための対策に活かしてるってことですよね。まあ、日本もこれ、今後どんどんやっていくんでしょうね。日本、じゃあどうしてできなかったかって言ったら、これですね、共通する個人番号がないことなどから把握しづらかったって書いてるんですよね。まあ今回マイナンバーができましたからね、把握しやすくなってきたんでしょうね。で、これって本当にですね、すごく、いいデータだと思いますね。で、ただ、欧米に比べたら、日本は、この、中卒と大卒、この格差での、その死亡に関する寿命の短さ、何倍かっていうことですよね。それに関しては、そこまで差がないっていうことらしいですよ。で、この中卒者と大卒者の死亡率の格差、男女とも 1.5 倍って書いてます。やっぱり 1.5 倍ってでもこれ結構ありますよね。ただですね、これ欧米見てみたら、まあ、フランスでは男性で 2.2 倍。フィンランドでは女性で 2.2 倍ですから、結構開いてますよ。だって倍以上ですよ。で、これ結構すごいデータだなと思いましたね。で、じゃあどうして国内はそこまで格差が開いてないのか。まあ 1.5 倍って開いてるうちに入ると思うんですけれども、それやっぱり国民皆保険。これが、貢献してるって書いてますよね。これもすごく納得ですね。日本が絶対というか、まあ守らないとダメな、すごくいい制度ですよね。国民皆保険っていうのは。これがすごい寄与してますよね。やっぱり、学歴の差があろうがなかろうが、1.5 倍ですからね。まあ、1.5 倍ってそれなりにはあるとは思うんですけど、まあ、海外に比べたら、まあ、全然ちっちゃいっていうことですよね。格差は小さいっていうことになりますよね。で、学歴による死亡率の差が大きい死因の上位っていうのもあったんですよ。
これ挙げてると思うんですけれども、男性は脳血管疾患で、女性も脳血管疾患ってことなんですよね。で、2位に肺がん、男女とも肺がんになってますね。で、3位ぐらいからちょっと変わってくるんですけれども、まあ、肺がんって言ったら、まあ、イコールタバコっていうわけではないんですけれども、タバコの影響も結構ありますよね。で、これが教育の格差とか、その、いうわけじゃないんですけど、タバコ、結局は加熱式タバコにしたからいいよっていう人もすごくいらっしゃるじゃないですか。私もそれ払ったんですけど、まあ、それもやめてるんですけど、紙巻きタバコに比べたら、確かに加熱式タバコっていうのは、まあ、化学物質って考えたらそんな入ってないですよね。多分ですよ。ただそう思ってたら、データが出てきて、なんかですね、フィルターのところに有害物質が結構入ってるらしいですね。加熱式タバコ。だから、紙巻きタバコも加熱式も同じだっていう風に言われてますね、最近ね。まあ、実際タバコ自体が相当影響を及ぼしますからね。ここにもちょっとタバコのこと書いてるところあったんですけれども、日本で仮にこれ二十歳より前に喫煙始めたらっていうことですけれども、男性では寿命8年、女性では10年短くなるって書いてますね。いや、これ、こういうことを学んでたら怖くてタバコ吸えないですよね。で、喫煙によるがんのリスク、これ、咽頭がんとか、まあ、いろいろありますよね。で、これ肺がんがですね、4.8 倍肺がんが 4.8 倍。で、食道がんも 3.4 倍。ってなってますね。これ、尿路がんに関しては 5.4 倍とか、すごく、やっぱり上がってますね。この、喫煙によるがんのリスクっていうのは。で、これ、よく言われたのが、その、タバコと肺がんの因果関係ないっていうじゃないですか。それが証明されたデータがないっていうふうに言われますけど、まあ、実際こういうふうに、これ、厚労省かな、この喫煙によるがんのリスクっていうデータ出してますから、まあそんな無茶苦茶なデータ出しませんよね。だからある程度やっぱりタバコでこういうリスクあるんだなっていうのは認識しといた方が、やっぱいいですよね。タバコってやっぱいいことないですよね。だって私、全然吸わなくなって、で、飲み会がある時なんかは時々紙巻きタバコもらうんですよ。もらいタバコ、これやっちゃダメなんですけど、やるんですよね。で、やったらですね、一本吸っただけでもうクラクラなんですよ。頭がクラクラしてくるんですよね。昔普通に吸ってたのに、なんかそれぐらいタバコの影響って、めちゃめちゃありますよ。すごく強いんで、で、その時に私思うんですよ。あ、これほんとダメだわって。こんなタバコ吸ってたら、もう、ただ単に命縮めてるだけだわって思ったんですよね。で、無職になって別にストレスもないですからね。まあ仕事してる時はストレスあるからタバコ捨てたんですけど、まあ、無職になってストレスもないから、もうタバコはやめた方がいいですよね。まあ私、前の会社はタバコダメでしたからね。MR でしたから、まあタバコダメっていうことですけど、陰でちょこちょこ吸ってましたね。ぶっちゃけ話。結構周りでも吸ってましたよ。まあやめてる人間の方が多かったですけどね。まあいずれにしてもですね、これ学歴とか所得によって、で、こういう、まあ、今回は学歴ですけれども、平均寿命に差が出るっていうのはちょっと考えないとダメですよね。で、私いつも思うのが、まあ、所得っていうのはすごく大きいんじゃないかなと思うんですよ。で、よく、その、お金がない、お金がないっていう人に限って、で、なんかお腹ボーンと膨らんでる人いないですか？なんか、腹がボーン出てて、その日暮らし、まあ、究極のその日暮らしの人食べられないから、まあ、ガリガリだとは思うんですけど、ある程度お金がなくて困ってるっていう人、困ってんだよっていう人でも、お腹ボーン出てる人いますよね。あれ絶対悪い食事ですよね。食べてるものが良くないですよね。油とか。私、それの影響っていつも思うんですよ。ああなっちゃダメだなっていう風に、反面教師してるんですよね。そういう人見て。ただ最近自分の腹がどんどん出てきてるんで、あーって、なってんじゃんっていうふうには思うんですけど、いやでもここで押さえとかないと、本当にまずいですよね。あれは明らかに変なものを食べてるからですよ。ベトベトの油のものとか、濃い味のものとか、そんなのばっかり、あと安い肉とか食べてるんでしょうね。だからその関係があるから、ああいうのボーって変なになっちゃいますよね。まあトライアル弁当食べ続けたら、ああなりますからね。気をつけないと。
まあ本日は以上です。まあ学歴の差でね、寿命に差が出るっていうのは、まあ、まあ悲しい一面もありますけどね。ただやっぱり教育の重要性っていうのを感じるのと同時に、まあ学歴なんか別に関係ないんで、もうちょっとやっぱり健康に対する意識っていうのは私自分自身に言ってるんですけれども、強く持たないとやっぱダメだなっていうふうに改めて思いましたね。でね、今もさっきも言いましたけど、教育の重要性すごく感じますね。本当に教育って重要ですよ。で、私ちょこちょこここで〇〇人がどうのこうのって言いますけど、あれも教育ですからね。まあ、全て教育ですよ。そういうふうに感じました。まあ、いつもご視聴ありがとうございます。ニコなんか愛想悪いな。なんかガン飛ばしてますよ、ニコが。すごい愛想悪くガン飛ばしてます。多分話してて相手にしないからでしょうね。それで今日運転中もずっと後ろに置いてたんで、で相手しなかったんですよ。ですよね。ええ。じゃあすいません、失礼します。